はいどうも、アキです。はい、今回はね、前回予告した通り、中継ぎ先発 S ラン中継ぎ先発中継ぎ S ランク投手を作ります。はい、デッキは前回と結構変わります。はい、前回の先発デッキがこちらで、今回はこちらですね。立川と川上が入っております。碇守とアバターがのいております。はい、要するにまあ、結構コントロールかけ2なんで技術がいっぱい供給されるので、まあコントロール上げる際に精神も使うので、あんまスタミナを上げれない、手がほぼ上げないというか1も上げないレベルです。はい、でまあ変化球かけ2コントロールと、しかも R かける2でね、 R 入ってても全然スランク余裕ってやつです。まあマネージャーが強いんですけどね。まあ要するに、はい、今回対ピンチだけね、ちょっと取れないというかコツないんで、対ピンチを直取りしたいですね。対ピンチ丸だけは打たれ強さはコンボ等々あって、まあ川上の不屈の魂。ちょっと待って、初期値めっちゃいい。前回初期値めっちゃ悪コントロール E20 だったからね。前回、今回コントロール E40、20も差があるんで、経験点にして400も今回得してる。これはいいかもしれない。はい、いいだけにね。はい、でね、立川くんね、対強打者だけくれないでほしいんだな。あれ、せっちゃんのエピローグでくれるのだけで十分 OK で、打たれ強さもどっちかというといらなかったな。まあ1回は怒っていいんですけど、あとはコンボで、打たれ強さね、コンボがあるんでね。まあ何が欲しいかって、伸びを、まあまあまあやっていきましょう。はい、どうも、アキです。サクセスやっていきます。はい、まあね、伸びが、あとまあ重い球も葵ちゃんのイベントで取れるんで、なんだろうね、立川で欲しいのなんだろう、逆に何持ってたっけ。あ、タイピンだ、タイピン。立川がそうだ、タイピン教えてくれ。立川一番タイピンくれ、タイピンくれくれ詐欺。いいな、こういうの美味しいですよね。その彼女になるまでは彼女を追わないといけないから、びっくり捨てないといけないんだけど、そこにびっくりもあって、かつチームメイトもいっぱい集まってるみたいなのは美味しすぎる。はい、でね、これ敏将もね、脅威の切れ味と、打球反応レベル5で取る分、20いくつぐらいね稼いどかないといけないっていうことをね、ある程度頭入れておかないとダメですね。で SG は監督評価一切無視でいけるんで、あのまあミニゲームまず負けないので。はい、で今回も前回言った通り、ツレヤがいるので、もう何ら問題ないです。はい、何ら問題なく勝てちゃうやつです。はい、いやもうツレヤマジ強いです。で前回ね、その結構あれ、俺ミニゲーム強いんじゃねっていうのが分かったんで、もうレベル上がってなくても割とミニゲームやっていきます。はい、今回でも、前回もね結局評価上げきれてなかったっていうね、そのマネージャーのっていうのがあったんで、強いな、それにしても、それにしてもスナイパー強いな、それにしても、まあ、前回もねそれがあったんで、結局ね二股やるとそうなんですよ。いくらミニゲームが上手くても、ミニゲームそんなにやる暇ないんですけど、まあ竜の卵ゴーストバスター、果たし状クラスはなるべくやりたいです。はい、なので本当にもうだいぶデートだいぶデート、なんかこんな芸人いたな、だいぶデートですね。まあけどこの序盤のは別に無視で大丈夫です。はい、序盤の赤びっくりとかもう無視、もう終盤ですね、竜の卵とかあの辺がやりたいっていうやつですね。まあ文化祭だけはやりたいけど、前半序盤からホームランか飛ばせつつゴー、なんかいいのないかな。文化祭は来てるけど、そうだな、もうやっとこう、文化祭やっとこう。どうせ3で練習して、あれ、今週練習してからのあれでも、文化祭からでもよかったんですけど、違うな、やっぱ彼女評価最優先に追っていくこと考えると、もう今週しか文化祭やるタイミングがなかった。このね、文化祭30回復して経験点も40ほど得られるので、めちゃめちゃ美味しいんですよ。なんか彼女とのデートみたいなもんですよ、言ってみれば。なのでまあ普通に、てか僕普通にサクセスやるときにね、最近思ったんですけど、彼女連れてこないものは、で自前で持ってなくても彼女って連れてこれるじゃないですか、フレンドで。なんで割と連れてくるべきだと思うんですけど、彼女一枠の場合はね、こういう文化祭とかをね有効利用していく。特に悟りちゃんなんてね、ほぼ体力回復しないマネージャーなんで、なので本当にね SG 高校で悟りちゃん彼女に連れてくるっていうのは合ってるんですね。まあまたちょっと二股ばっかりのはもうあれなんで、また撮りますわ、そういう動画も。
か飛ばせつつこの、ここで彼女いるよ。せっちゃんかちょっと渋いけど、まあいいや。おお、まあけどせっちゃんと一緒に練習すると本当に体力減らないんでありがたいですね。てかせっちゃんの評価もまあ上げていかないとやばいからな。実際せっちゃんのねロードワークね、評価上がるっていう点では嬉しいけど、福井部っていう点ではたまにうざいなと思う時あるんですよね。ストリちゃん福井部じゃないんで他のイベントを邪魔しないんですよね。でもせっちゃん福井部なんで、なんでね、さとりちゃん告白と、先読み能力の2回しかね、イベント起こんないんで、そこ優秀だと思うんですけど、まあ、難しいラインですね。何をもって優秀、何をもって優秀ではないって、まあ、その時々で変わるんで、なんとも言えないところではあると思うんですけれども、はい。あ、便所欲しいから、これ、せっちゃんいっとこ。OK。いや、もう便所いらないか。もうというか、まだ便所にびっくりとかある機会あったかな。あ、美味しい美味しい美味しい。ここ俺も負けてられないで、調子安定かつ体力回復。美味しいな。40も回復するんだ、しかも。ほんと美味しいっすね、これ。いやー、まあ悪くないっすね、ここまで。まあ大怪我さえしなければ、大怪我さえしなければ、まあ大体 S ランクできますよ、このデッキ。わかんないっす。これも実はまだ2回、3回ぐらいしか使ってなくて、全部まあ S になってるんですけど、まあそんなに試行回数が多いデッキでもないので、まだ何とも言えないんですけど、まあその2回3回やって全部 S になってるんで、かなり好感触は得ています。はい。ただ伸びとかはしっかりその辺のコツはくれないと困るな。タイピンもくれないと困るな。まあこれはせっちゃん評価でしょ。おー、ラブバ美味しいっすね。悪くない、悪くない。はーい、男です。靴の魂取りたいな、靴の魂取りたいな。これはびっくりよりも彼女を行きたい、さすがに。オッケー、これは対いい。6%6%6%。ヘイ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 。うわ、しかも肘爆弾。もうもうさすがないわ、さすがないわ。いろいろ今のは。さすがないわ。おお、靴きた。あー、どうしようかな。デートかな、デートか、デートでいいのか。うん、デートだな。デートからの通院かな。いや、6%。しかもそれだったら川上の方行ったよ。いや、渋い。うわ、しかもツルヤのレベル全然上がってない。筒香の応援歌って何て言ってるんだろう。ホームランか飛ばせつつゴー、ドゥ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 か飛ばせホームランは合ってるような気がする。いやいや、ちょっと渋いな。いやでもまあまあまあ巻き返せる、まだあの肘爆弾ぐらいは巻き返さないと。あのラブパが体力回復してたらめっちゃ美味しかったのに。くそ、あのラブパで体力回復してたら。しかも評価も10違うからな、あのラブパを怪我してるのとしないのとでは。 6% で、しかも肘爆弾って君、しかし渋いな。よし、まあ、今回もねミニゲームのうまさをね存分に発揮していきたいと思います。割と自信あるんですよね、本当にミニゲーム。ちょ、一発で治って、一発ファイト一発。じゃあお疲れ。じゃあこっちか、勝ち運の方か。立川イベント美味しいんだよな、本当に。いやー、これはまずいな。いや、さすがにでも通院しないとやばいよね。
いや2週間で、だから3週間無駄にしたよ、この怪我で、一連の怪我で。うわー、ここで体力いっぱい持ってくるな、ラブパワー中に。これ精神にないかな。おっしゃー、でもまあクリスマスあるからあんまり関係なかったな今思うと。文化祭、あー、ヒカミンの評価アップも美味しいな。でもここは練習しよう。いやー、肘爆弾どうにかして。いやー、でももうそんな手使えねえよ。いや、もう肘爆弾もう放置で。いや、いや、どうなんだ、どうなんだ。よっぽど渋い時だけ肘爆弾いこう。やばい、せっちゃん評価がやばい。大吉引いてくんないかな、大吉引かないかな。まあ中吉ならねいいでしょう。あー、結構渋いぞここ。ツインしとくか、しゃあない、しゃあない、ツインしとこう。もう、もうほんとふざけんな、ほんとふざけんな。もうさすがに無理、もうさすがに無理なんで、ほっときます。もうさすがにほっときます。もうほんとに、だって彼女評価もとうとう考えていくと全然無理です。もうもう全然余裕がないです、もうそんなことやってる。うわ、これはやばい。このもう爆弾は今後一切直さないっていう方向でいこうかな。かなり技術がそしてくれてますね、やはり。せっちゃん評価がやばいよ、この怪我のせいで。せっちゃん評価がまずいよ、まずいよ、まずいよ。さすがに変化球そろそろ覚えていこう。うん、今回もシュートスライダーでいいや。オッケー。で、球速コツも今回はないので上げてって問題ないと。球速コツないよね、守りがいないんだから。あるわけないよな。せっちゃん、せっちゃん、絶対せっちゃん、絶対せっちゃん、絶対せっちゃん。もうツインしようか、ツインしようか、デートするか、ツインしようか、デートしよう。もうツインダメだ、ツイン絶対間に合わない。そんなにしてる、もう、うわ、3週間無駄にした。ただただ直さないんだった、ただただ3週間無駄にしてる。もう今後一切もう、じゃあもう直さない。もう分かった、決めた。今後一切サクセスでもう爆弾を直さない。爆発したらもう諦める、そっと。そうしよう、もう今後そうしよう。いや、でもこんだけ渋くても S ランクできるんだよってやっぱところを見せていくべきだよな。まあ、要するに伸びタイピン打たれ強さ、まあ、前回言ってたやつやれば大丈夫なんだよってやつだ。そうだな、レンジャー2もいらないんだけど、まあレンジャー2でいいか。本当はガードになってほしいんですけど、主人公ちょっとあんまりで彼女と練習してないですね。ほっとこ。あ、間違えた。まあこんな簡単なところで負けるわけにはいかないんですよ。これももう助けに行こう。やっぱあら、2人いたパターンが。おい、いい感じ。障害物破壊。いやー、いやー、ミニゲームはかどるわ、鶴屋のおかげで。鶴屋引いたの、それが一番良かったかもしれない。なんだかんだ伸びはね、パピオンで取れてたんで、今までも問題なかったんですよ、別に。まあ、言うて対左結構邪魔とまでは言わないですけど、 そこまで必需性感じないあれなんで。はい、しかもあんま左バッター多くないしね、スタジアムで。
まあ、左の方が初期値下がるから当たり前かっていう話なんですけど、せっちゃん妖怪だけとにかくやばいな。やっぱスタミナ練習って美味しいですよね。どう考えても美味しいですよね。で今回はツルヤは切りません。もう川上がえらい早い時に乾燥してるんで。でこの辺でせっちゃんの評価が10アップみたいなのがあると美味しいけどな。ふう、いやまあまあまあ、でもデートだ。くーくー、いやついに手間取ったな本当に。これがね結構ね、結構な経験点くれるんですよね。 24×3 の結構な経験点だ本当に。イベントが美味しい。せっちゃん行ってもいいけどな。お、やった、せっちゃんの評価10、体力下げずに、これは美味しい。せっちゃん行ってもいいけどな、どうしようかな。もうせっちゃん行きます。はい、ちょっと今のね、練習レベルというか、ミッションレベル的にも美味しかったんで、はい。はい、これ普段だったら投手として頑張るで切るんですけど、もう川上が乾燥してるんで、切る意味がないんで、もうイベントがないんでね、他に。もうこれは勝負かけます。はい、23%。もう、イライラするわ。くっそー。とことく運がないな今回。はい、もう 21% も勝負かけます。よし、勝った。ほっとことく運に見放されてるな。せっちゃん、よっしゃ、せっちゃんここできた。まあギリギリギリセーフでしょう。でもここはデート、せっちゃん。いやー、井戸端怒んな。じゃあ井戸端怒んな。オッケー、切り替えていきましょうね。切り替えていきましょう。いやー、本当はミニゲームやりたかったんですけど、ちょっとねできなさそうですね。あんまり結局いっぱい通院しちゃったんで、怪我も合わせて1ヶ月分練習無駄にしてるんで。いや、ダメだな、1ヶ月も今思うと無駄にしたんだ今回。全然ダメだ。そしたらもう本来ならすっと諦めるボタンを押してるんですけど、まあもう今回は S ランク作るって最初に予告してるんで、まあ1ヶ月無駄にしても S ランク作ります。はい、いや低め丸まだ来てない気がする。 OK、 いくー、ミニゲームもやりたかったんだけどな。経験点もここで3000が結構目安なんですけどね。3000いってなかった。まあそれ1ヶ月無駄にしてるからな。よし、伸び取った。低めで低め取って、あとは投手討論のコンボが起これば、まあ巻き返せるかなという感じですね。はい、でコントロールもまあ A ないしはもっと言うと S ぐらいまで目指していいかなと思います。いやー、ちょっとデート間に合わないな、このままでは。デートは間に合うんですけど、ミニゲーム間に合わないなっていう感じですね。あと計4回か。で、びっくりも追わないといけないし、とはいえども。このびっくりと、例えばこっちにいいのがあるかとか。果たし状このレベルでは無理です。はい、果たし状は無理です、まだ。ただ、要人介護も美味しいな。要人介護結構美味しいな普通に。筋力80と、これも悩ましいところだ。まさかのせっちゃんいきます。はい、なんだかんだやっぱエピローグ点大切っていうのを前回学んだんで、 OK 投手討論きた。
けー、これで腹痛が取れる。けー、腹痛。びっくりは追うべきかな。ラブパワー中だし。いやー、怪我とそのあれ以外、結局通院した自分が悪かったですね。なんだかんだ爆弾なんだから通院しなければいいんだ今後思ったんだけど、間違いないよ。もう爆弾は今後通院しない。オッケー、それで行こう。まだまだ甘かったですね僕の考えが。今の押すのが遅かったですね。このレンジャーで助けるやつ。あーけど、あーこういう時怖い。使い切るのはあまり良くない。これでガードがの負担を減らしてあげて、オッケー、こうやっちゃってガードの負担を減らしてあげて、ガードをつぎ込んで、いやーちゃーと、うわやばいな、これやばいな。オッケー、あーこれまずい、これまずい、まずい、あぶねえ、あぶねえ、あぶねえ、やっちまっている、あぶねえ。まあまあ勝てるっすね。オッケー。いやもっとミッションやりたいんだけどな、やっぱあの1ヶ月の。まあ過去を引きずる男なんでね僕は。おっしゃ、これは美味しい。せっちゃんの評価も上がるから。で、対強打者以外。タイピン、タイピン、タイピン。お、尻上がりでもまあいいか。まあ尻上がり置いとこうか。よし、せっちゃん評価も大丈夫そう、これで。あ、デート本当にこなさないとやばいぞ。デートしよう。え、なに？うん、これもまあ安定のデートですね。まあラブパワー中なんですけども仕方ないです。込み入ってるんでね、もろもろラブパワーな。ほんとやる気が下がるのが試合前嫌なんですよね。井戸端怒んな。うん、まあそこでもいいけど、割とミッションでもいいかなこの場合だと。あー渋いかな。あー竜の卵来てる。よっしゃ竜の卵いきます、いきます。もうね、見せつけるしかない。うまさを、うまさを見せつけるしかない。今しかない。いつやるのか、今でしょ。よし行こう。あ、遅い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 、押すのがオッケー。ほら助けに行く。オッケー、もう一丁いけ。オッケー、もう一丁いけ。もう一丁もう一丁。オッケーオッケー、これくらい費やす、これくらい費やすよ。全然これくらい費やしちゃうよ。オッケー。そう、今のね、あれくらいガードだけで、ガードで対処できる量ではないんで、あれくらい費やすのが結構ベストかなと思っています。でね、このクマがね、クソ強いというか、なんというかなんですよね。2体連続クマ、竜の卵のこの。オッケー、これで倒すだろ。オッケー。ここからがちょっと辛くなってく気はするんですけど。やばい。はい、カラス、カラス、カラス、オッケー。危ない、今のはちょっと遅かったな、指の動きが。カラス使っちゃった。まあいいか、もう使うとこないし、ゴーストバスター絶対勝てるし、果たし状もう来ないし、オッケー。うわー、おー、うわー。にゃにゃ、これはもう評価上げていくほかない。練習後イベ起きろ、絶対起きろ。オッケー、これでせっちゃんの評価は大丈夫なのかな。もうにゃーお、
井戸端というものは必ず来るんだよな、本当に。さすがだわ、もう。コントロール A は行きたいな。よし。にゃーお。あと、せっちゃんのデートが何回だ ?2 回 ?1 回かな、あと。2回か。あと2回だとすると割とやばいか。悟りの評価全然上げれないな。また、そして桜の宮じゃないよ、キャッチャーが。これだけは本当にコナミさんどうにかしてほしい、アップデーで。本当これだけは渋い、さすがに。あ、やばい。超甘いとこ投げちゃった、今の。今の適当になんか絶対ナイスピッチ使えると思った。うわー、やばい。ちょ、さすがにやり直すレベルだわ、これも。取り直しレベルだわ。やったことないけど、取り直しってこと。え、嘘でしょ。さすがに嘘だよね。あぶね、まあ、1点取られた自分が悪いまであった今のは。あと桜の宮じゃないからスタミナ A、 そうなんですよ、あの結局聖堂と SG だったらキャッチャーがキャッチャー丸持ってるんで、あのスタミナへぼくても完投できるんですよ、 F28 とかでも。まあ要するになんで中継ぎに向いてるというか中継ぎ作るのに向いてるんですけど、ちょっとねそれはねちょっと話が違うよっていう話になってくるんですよ、あのそいつがいないっていうのはね。二十歳上最後にやってみよう、今回も渋いから。あ、でもダメだ、カラス使ってるわ、もうカラス使ってるからできないわ。いや、しかもキレコ使い、キレコ使い、まさかの変幻自在来なかった。あ、違うわ、あれ来なかった、まさかの。まあけど腹痛取ってるし、まあ問題ない。うん、ちょっとだけスタミナ上げますか。30まで持っていくか。 OK。 いやー、だいぶ渋いけど。いや、悟りの評価がやばいんですよね。せっちゃんの評価は多分マックスになったんですけど、これで悟りが15全然上げてないんで、次一緒に練習して、あ、しかもサクッと押しちゃった流れで。本当はここピンチャン操作しようと思ってたのに。 OK、 この1点を守り抜こう。 OK、 2点取ってくれた。あ、そうっすね、もう練習一緒にいっぱいやって渋いんで、今回はちょっと賭けでサクッとやってみましょう。賭けでサクッとでいきましょう。もうその分取り返すという意味でも経験点を。でしかも井戸端まで怒ってるんで、まあ、ここまで渋いサクセスなかなかないと思うんで、はい、いろいろミッションができたのに。私上ちょっと行ってみたい気はあるんだけどな、実際行けるのかどうか。いや、低め丸のコントロールで気持ちいい、サクサク投げれる。全然3番バッターの方が強いじゃん。でこのシュートスライダーにしたのは両方とも緩急、変幻自在のね適応球なんで、まあ要するにサクサク投げれるんですよ。はい、こいつイケメンだな。前回能力がいいことも分かったし。えい、おい、気持ちいい。3、4、5連続 3連続三振。うわーお、完投しよう。もうてか普通に大丈夫だ。もう経験点マックスだし、試合も勝てるでしょ。いいよいいよ、1点ぐらい上げるよ全然。 OK、 経験点マックス、マックス。でももう S ランクになったのかな、なんなら。いや、ミッションよりこれはこっち行くべきか。あ、でも悟り評価、悟り評価、悟り評価。ダメだ、悟りいない。うわー、悟りの評価上げきれなかったわ。15回収できなかった。いや、こっから3回練習一緒にやればまだあるか。1回練習後指が起こってほしかったな。悟り、悟り頼む、悟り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 、いないんかい悟り。
いやー、悟りの評価上げきれないのはしんどいな。もうサクッとできますもん。はい、ケツだからいらないんだよな。いやー、本当はピンチャンでやるんですけどね。ピンチャンでやってちょっと経験点減らして安定して決勝まで行って、あの経験点もらう、安定して経験点もらうっていう方をやるんですけど、あのもう今回は仕方ないです。もうさすがに1ヶ月は練習を無駄にしてるんで、もうさすがに仕方ないです。取り返します。いろいろ、しかも打力も今回のモブ良さそうなんでね、結構点取ってる。いやー、ただね、脅威の切れ味というね、非常に査定も高いね、査定も実用的にも非常にいいね、金徳を失敗してるっていうね、せっちゃんそれが渋いよな。唯一一級入魂もそうだけど、失敗する可能性があるっていう、まあ、それくらいあってもいいのか。せっちゃんってあまりにも強すぎるから。そしてどう考えても成功率の方が高いですもんね。あれもまず失敗することないぐらいのレベル、まあ、悪いこと起こるときはこう全部一気に起こるっていうやつですね。うわ、1点取られた。もう、あ、そういえば重い球取得してない、忘れてた、取らないと。葵ちゃんのダイエットが完走しなかった。しかもじゃあお疲れも1回もなかった気がする。立川の後イベどうした。後イベ、オッケー、重い球取らないと。あー、ダメだ、ノーアウト1、3塁。これは点取られる。でもここ三振で次ゲッツーでいいか。ここ三振に取って、うわ惜しい。うー、これタッチアップされる。おー、いいね、いい形してるね。ライト、ライトいい方してるね。OK。立川気取りって呼んでるんですよ、この子たち、子たちみたいな。小立ちか。まあまあまあ。さあ点取れよ、点取れよ、点取れよ、お前ら、お前ら、お前たち、お前たち。いや、もうクソだ、もうクソだ、もうクソですわ、こんなのは。はいはいはい、クソですわ、もうさすがにクソだったわ。さあ S ランクいったかな。うわ、さとりちゃんの評価マジやばいと思う。20ぐらいしかくれない気がする。あ、48くれたか。まあ、最悪よかった。いや、S ランクいくかな。あ、査定上げたいだけだったら尻上がり取るんですけど、中継ぎなんて、中継ぎなんで、尻上がり取っても仕方ないんで、尻上がりは今回取らないです。はい。で、まあ、対強打者は取って、タイピンも取りたいな。タイピン取るかコントロール S1 回、 S 行かない。 OK、 タイピン取ろうじゃ。で変化球も、スライダーもワンランク上げてツーシーム取れると。うわ、147の精神余り、もったいないな。もったいないな。くっそ、これこそもう1試合やってればどうにかなったやつなのに、もったいないな。いや、もったいないけど仕方ないよね。はい、ということで多分 S ランクいったでしょう、これでも。中津川くん、はい、もうオール S のね、これ見てください。はい、 S ランクいきました。 S ランクいったはいいけど経験点低く、何点って今。あ、そんなに低くないか、5000か。あ、低いわけど5000って。
はい、ということで、まあ、S ランク投手作ったんですけども納得いきません、さすがに今回のは。はい、なんでこれちょっとあれしていいですか、あれします。はい、あんまり今まで全く同じサクセスってやらなかったんですけど、さすがにちょっと今回悔しかったので、2夜連続サクセスしていいですか、全く同じデッキで全くあれっていうの、リベンジサクセスやります。はい、ちょっとさすがに悔しかったです今回はと思うので、リベンジサクセスやらせてください。明日もね、同じデッキで同じ高校行って、もっといい選手できるんだよっていう、だって今のなんてね1回戦負けだし、もう全然ダメなんで、もっと強い選手できるんだよっていうのをとこ見せたいんで、もう S ランクとかいう問題じゃないです、さすがに。はい、なんで明日も全く同じデッキ同じ高校で頑張って、もっと強い S ランクピッチャーを作ります。コントロール S、 これに投手球速150キロ、総変量12で、もう1個金徳ぐらいいきましょう。ということで、ご視聴ありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それではまた別の動画でお会いいたしましょう。この後はね、概要欄の方から他の再生リストお楽しみください。じゃあアディオス。